花音、はい。うん、全部入れていいよ。ゆっくり入れてあげてな。はい、ちゃん、ありがとう。あ、美味しい。できた。できた。できた、チューリップさん。かわいいな。チューリップさんの名前は何か考えた？チューリップさんは似てぶた赤いから。うん。いちごのチューリップさんに名前で。いちごのチューリップさんな。うん。いちごのチューリップさんに名前で。咲かんのんじゃって、悲しいな。帰ってきたら死亡のとかびっくりしたんな、花ちゃん。あ、なんだか私が楽しかったって。あ、そうじゃんな、はるちゃん。でもまた花ちゃん、チューリップさん、また土に変えてまた新しいチューリップになるって。この下、この下、この下にあるの、土、土。これ？土に帰ってまた新しい別のチューリップさんになるって。もう大丈夫じゃ、大丈夫じゃ。チューリップさんがありがとうじゃって。おうどんかけてあげよう。ちゃんと一緒にな。チューリップさん、太陽と水が好きだって。あっちの日の当たるところに置いてあげる。そしたら、はるちゃん、はなちゃんに渡してあげて、これ。はい、次はるちゃんな。はなちゃん、はるちゃん、ありがとう。あっぱっぱっぱ、あ、おいしいおいしい。あっぱっぱっぱ、お花はな、お花は、お花はみんなすぐにしぼんでしまうけど、また土に変えて新しいお花になるんだって。チューリップさんの葉っぱはでも元気じゃ。下から小さい葉っぱがまた生えてきおるじゃろ。これほら、これ新しい葉っぱよ。新しい葉っぱ。お花がなくなってもまた新しい葉っぱが生えてきおるじゃろ。チューリップさんな。
チューリップさんは枯れてしまったけど、新しい赤ちゃんが生まれてきおるが。これ赤ちゃんじゃん、赤ちゃん。あ、いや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 、ちょ。おいしい、おいしい、おいしい、おいしい。あ、にゃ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 。あ、おいしい、おいしい。あ、にゃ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 。あ、おいしい、おいしい。はなちゃん、はなちゃん、食べ過ぎたらダメだよ。はなちゃん、食べ過ぎたらダメだよ。はい。チューリップさんが好き？お菓子が好き？違う、どっちかどっちか。チューリップさん。じゃあそのお菓子全部お母さんにあげて。チューリップさんがお母さんにお菓子あげてやって。全部全部。全部全部。全部全部、はなちゃん全部全部。やるだろう。あ、全部全部。全部全部。全部全部。はなちゃん。それともお菓子が好き？なんて？お菓子。さっきいっぱい泣いてたのに、なんでお菓子の方が好きなの？